エミア、その唐揚げを一つくれないか。俺の弁当には圧倒的に肉分が不足している。いいけど、なんだってお前の弁当ってそう質素なんだ、一世。いくら寺だからって酒も肉も取らないなんて教えがあるわけでもないだろう。何を時代錯誤なことを。これは単に親父殿の趣味だ。小坊主に食わす贅沢はない。悔しいのなら己で何とかせよなどという。いっそ今からでも天道になるか、俺も考えどころだ。あのじいさんなら確かに。それはそれは。んじゃ、いつか恩返しを期待して一つ。ありがたく、これも高発の修行なり。あ、そういえばエミア、朝方二丁目の方で騒ぎがあったのを知っているか。ちょうどエミアと別れるあたりの交差点だが。交差点？なんでもな。殺人があったそうだ。詳細は知らないが、一家四人中助かったのは子供だけらしい。両親と姉は刺殺されたというが、その凶器が包丁やナイフではなく、長物だというのが普通じゃない。伊勢、それ犯人は捕まったのか。捕まってはいないようだな。信徒の方では欠陥工事による事故、こちらでは辻斬りめいた殺人事件だ。学校の門限が早まるのも当然。どうしたエミア、喉に飯でも詰まったか。別に何もないけど、なんだよいきなり。いや、エミアが厳しい顔をしていたのでな、少し驚いた。すまん、食事時の話ではなかったな。失礼、竜道はいるか。え、ああ、はい。何ですか、先生。へえ。真面目なとこで気が合うのかも。もう何やってんだ俺。シンジのやつ、カッとなると止まらないからな。
なんだ、遠坂いないじゃないか。へえ、誰がいないって？だから、誰がいないって？お前か、一星。あんまり驚かすなよな。いや、エミヤが挙動不審げに道場を眺めていたからつい。で、誰がいないって？誰って、遠坂だよ。なんでも昨日シンジと一悶着あったらしいんだ。それで一応様子を見に来ただけだ。ほほう、挙動不審だな。聞かれてもいないのに理由まで話すなど。俺は誰がいないかと聞いただけなのだが。なんだよ、別にいいだろ。俺が何しようが俺の勝手だ。それはしかり。だが無駄だぞエミア。遠坂はここにはいない。なぜならあいつは今日ずる休みだ。何？あ、そうか、欠席か。あ、待て伊勢、なんで遠坂がずる休みなんだよ。あいつがそんなのするわけないだろう。するとも、あいつが風邪など引くものか。俺が見たところあいつは悪いやつだ。外見に騙されるとパクッと食われるぞエミア。言い過ぎだぞ一星、遠坂はそんなやつじゃないだろう。ん？なんだ、エミアも遠坂狙いなのか。ああ、それはすまない、今のは流してくれ。勝手に決めつけるな。俺はただシンジが揉め事を起こしたら大変だから。シンジが遠坂に殴りかかろうとしたら止めるためか。またそんな役回りをするな。別に俺は気にしないが、割と趣味が悪いのだなエミアは。してないから損じゃない。けど伊勢、お前今変なこと言わなかった？ん？遠坂狙いは趣味が悪いってことかい？そう、遠坂は人気あるじゃないか。俺もあいつの悪い噂は聞かないぞ。ああ、聞かないね。それがまた気に食わない。気に食わないってどの辺がだよ。だから全部だよ。あれは目ぎつねだ、女性だ、妖怪だ、とにかく生理的に気に食わない。悪いことは言わないから、エミアも気に入らないようにしろ。いっせ、人の陰口は良くないってお前の口癖じゃなかったか。たわけ、これが陰口に入るか。俺は聞こえるように喋っている。頼む伊勢、悪いが早速陰口にしてくれ。うん、エミヤがそう言うのなら了解した。が、とりわけ中傷していたわけではないぞ。単に竜道一星が遠坂凛を警戒していると言っただけだ。あくまで個人の趣味嗜好の範囲だろう。その割には妖怪だとか目ぎつねだとか言ってたけど。何、褒め言葉だ。目ぎつねにも妖怪にもいいものはいる。あくまで遠坂を表現する値として採用しただけである。かつ
それではな。俺は生徒会室に戻るが、エミアはバイトだろう。こんなところで道草を食っている暇はなかろう。まだ5時前か。少し時間があるな。芝生とか植えないんだろう。いつまでもこのままってのはもったいない。どうしてそうなのかな。それは難しい。チロの言っていることは、誰も彼も救うということだからね。助けないということなんだ。いいかい。正義の味方に助けられるのはね、正義の味方が助けたものだけなんだよ。当たり前のことだけど、これが正義の味方の定義なんだ。